ここもステージ変わるんだね。あ、近くない方が良かったかな。あ、ちょっと遠のいたか。あ、あっちの方が早い。ちょっと待って、ちょっと動かなかったんよ。なんか変な軌道になったんよ今。ずるすぎる。うるさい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 。ダメダメダメ。うるさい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 。ダメダメダメ。これあまりにもひどいのでは。痛い痛い。でもこれは勝ったな。ほぼ 100% 勝ったな。お、待って、ちょっとバカなこと、バカなこと、ぬるぽだな。ぬるぽしたわ。やめとけ。あ、やべ。ちょ、待って、あいついきやん。あーはー、あぶな。なんかこうみたいなぬるぽはしちゃいけないね。さてさて。うわー、少しすっきりしたぜ。この俺が守とぶつかる前に敗退とはな。守を倒すのはお前に任せたぜ。ちょっと悔しいけどな、頑張れよ。確かにな、1年休学したのにな。ざまみろだ。準決勝突破おめでとう。決勝の相手には早尾くんがすでに勝ち上がっています。それでは決勝用デッキへご案内します。早尾、ふん、ちゃんと勝ち上がってきたな。褒めてやるぜ。念のため言っておくけどな、ドレッドの基地に一緒に乗り込んだからってお前らの仲間になんかなったわけじゃないからな。お、ツンデレ来た。これ勘違いするんだよ。お、ツンデレ来た。これふん、お、ツンデレ来た。これいよいよ決勝戦スタートです。この試合の勝者がディフェンディングチャンピオン守への挑戦権を得られます。それでは決勝用ホルセウムへどうぞ。さて、今日こそ決着をつけてやるぜ。ピピン、勝負だ。オッケー、やろうぜ。行くぜ。よし、お前何使うんだっけ。ドラゴンガン、ドラゴンガンか。お、なんこれ、野獣兵じゃわ。野獣ポット、なんと発射するとその場にセットされ、あ、ちょっとこれ読んでも意味わかんないんで。さてさて、どうしよっか。ドラゴンガンでしょ。あんま近くに寄りたくない系男子だな。でもまあ一回スタンガンでやってみよう。うん、スタンガンで勝ったらちょっと面白いじゃない。さてさて、行くぜ。遠い方がよろしいかしら。お、背中。危ない危ない危ない。うわ、ちょっと一発多かったか。やめろ。うわ、あそこにポットがあった。気づかんかったけど。なんだあのドラゴンガー、腹立つわ。いい加減にしろよ。もうくそ。今かすったか。ドラゴンガンの胴体に当たった。それはないわ。ちょっと俺いけると思ったんだが、ごめん、もう一回これでいくわ。スタンガン今のはちょっとひどいわ。ひどい判定。もう判定なくなってるだろうと思ったから俺は通ったんだよ。それは世界終わってるわ。世界の終わりだわ。バカ、なんでボム釣ったんだ、アホやん。アホアホ。なんだポットうぜえの。あのポットなんぞ、ハルタさん。ポットうぜえ。まずポット空気を。
ブーゼーポッド。こっかよ。あ、やべ、まずい。オッケー、よし。今のは納得、今ので負けても俺は納得いくよ。ああ、俺が悪かったなと。本当にムカつくやつだな、お前は。どうしても追い抜けねえ。ふん、タイトル戦でみっともない負け方してみろ。思いっきり笑ってやるぜ。そこまで悔しがってないように見えるけど、本当は悔しいんだろうな。マモルクへの挑戦権獲得おめでとう、メシ君。では、いよいよタイトル戦を開始したいと思います。皆さんお待ちかね。ディフェンディングチャンピオン、マモルくんの入場でーす。昔何で戦う、あ、てか俺ガトリングガンで倒したんだ。めんどくさかったから。だから近寄るのはね、やめたんだよ。君とは妹のユリエを通じて知り合うことができた。今ではいい友達だと思っている。しかしこうしてホロセウムの前に立ったらそんなことは関係ない。僕のラストバトルだ。気持ちいい戦いをさせてくれよ。これスタンガンで何もさせなかったら気持ちいいもクソもないよな。いや、まあ一応1回目ね、1回目スタンガンでいこう。さあ準備はいいか。多分ね、マグナムガンっていうのが結構短距離のね、ガンでね、威力クソ強かったはずなのよ。これこれこれ、攻撃力が高くホーミング性能もある。ホーミング性能あるっけ。ので距離によって相手をほとんど一発でダウンさせることができるが、射程は短い。射程以外の性能はとても高いので、うまく相手に近づけるかがポイント。そうなんよね。あとやっぱりね、これなんよ、やっぱストレートボムなのよ、結局強いのは。俺はそうだと思いますよ。ホットがどうのこうのとかね、やっぱね、ガンとボムだと思うんですよね。ポットと足、レッグは正直どうでもいいかなって。うーふー、狭いね。こんなに狭かったっけ。あ、やった。いや、やったじゃねえわ。そうだ、早いもんな。うわっ、マジで、そんなに短距離じゃねえ。うわっ、強っ。参ったな。あ、違う、なんでそっち行くんだ。ボムが強すぎる。もう、なんだそれ。違う、あー無理だ。あ、スタンガン無理だな。スタンガンやめよう。強い、強いわ。あんなに距離あったか。まずいな。何で勝ったっけな、これ。Vレーダー使ったっけな。あ、でもなんかスプラッシュとかなんか使ってた覚えあるな。いや、ここはやっぱりガトリングガンか。うん、ガキの時と同じ倒し方で、まあ、倒したいよね。で、一応遠くに。ここまで遠くじゃねえな。しかも足か。あ、まずい。オーバーロードされた。めっちゃいるやん。あぶれ。そうか、すごい。ホットがずるすぎる。何度あれ。うるさい。ホットがずるい。何度あのポット。貫通しなかった今。貫通したように見えたの俺だけ。
えぇやあの距離届くんだ。これね、面がね、狭いっていうのもちょっとね、危険視しないといけないところだなとは思うよね。もう何度でも戦うぞ。別に俺、あの、カスタムロボが強いわけでもないから。一発で勝つんだとか、そんなことはもう正直俺はどうでもいいと思ってるから。お前、早すぎねえか？うわ、両者ダウンとか腹立つわ。ちょっと上手すぎるな。はい、うめえ。うますぎて引くわ。うますぎて引く。いやいや、あいつマグナムガン撃ってくるからタックルで無効化してそのままガトリングガンっていう風にしたかったんだけど、ダメか。そうだな、ちょっと距離を取るという意味でちょっとレイフォールを使うっていう手も考えよう。でもな、やっぱステージが狭いからな。うるせえうるせえ。まあ、妥当でしょ。十分でしょ。あ、これ赤。あ、オッケー、勝った。レイフォール強え。はい、ということで、マモルに勝ったわけだが、マグラムガンとストレートボムS。これゲットしても使えないんじゃなかったっけ。あ、でも他のモードで確か使えるんだっけ。見事だな、メシ君。完全にやられたよ。いい試合だった。最後にこんな試合ができて嬉しいよ。おめでとう、メシ君。君が新しいチャンピオンだ。たった今、新チャンピオンが誕生しました。グレートロボカップ新チャンピオン。その名は、メシー君です。そうだ、この言い方、メシー君です。忘れてたわ。あ、こら、ダメだよ、試合場へ降りてきちゃ。固いこと言わないの。新チャンピオンは私たちの友達なんだから。仮に強引なんだから、まあ今回くらいはいっか。ダメよ、こんなことしちゃ。ダメダメ。帰ってくださいってなるから。いやー、いいですねー。一応早尾もな、準優勝みたいな形なんだけどね。まあ3位か。おめでとう、メシ君。これからは追われる立場になるのだぞ。いや、ここで引退にすれば追われることはない。ここで引退すればもう勝ち逃げ決定だから。頑張るがよい。ポーポーポー、ありがとう、ありがとう、みんな。うん、やりましたなぁ、とうとう優勝ですよ。で、お、こっから、はい、エンディングでございます。あ、右に金色のカップ、あれロボカップだね。
グレートロボカップを見てる、見ちょるわ。行ってきますと。いやー、終わりましたね。母さんと父さんはどこにいたんでしょうかね。よくわかりませんね。お、しんいちくんも来て。何？どこに行くって？お、学校。自慢することか。自慢することかって。お、人がいっぱいいますな。お、守も来てる。おー、守は勉学に励むんじゃなかった？勉学に励むんじゃないのか。バトルすんかい、守。でもよかったね、カリンは。守と勝負したかったっていうね、ずっと言ってたもんね。後ろに二郎もいるし。あー、負けちゃった、カリン。これからも頑張ってねって言ってるな、守。いいですね。榊原義治。いい名前だ。お、何ですか？おー、ここのライバル対決、勃発ってか。面白い。どっちが、チャンピオンと戦うか、的なやつ。お、何ですか？お、ロボ吉か？ロボ吉、邪魔すんな。この二人、めちゃめちゃ回転しとる。めっちゃ回転しよるが。いや、そこは邪魔しせんといて。二人戦おうとしてるから。お、ロボ吉来たけど、何？どうでもいいやって。それは怒る。いや、怒るのは筋違いだと思うんだけど。いや、あの二人の対決はどうなったんだろうね。風間秀樹、クリーチャーズ。クリーチャーズってなんか聞いたことあんな。なんだったっけな。マリーガルマネジメント。いいなぁ。カスタムロボを作ってる人。おぉ、入れるんだ。お、私を認めたければこの二人と戦いなさいと。俺と同じや。俺の時と同じやね。お、戦います。掛布くん、掛布くんじゃねえんだよ。掛布くんじゃねえんだよ。なんて名前だっけ。で、勝った。あ、次はジーヤと、ジーヤと戦いましょうと。はい、セッティング、はい、ダイブということで。さあ、これはどっちが勝つんだ。おー、勝った、よかったじゃん。さて、おー、いっぱいいる。これはかわいそうなやつや。今のあのカトリアさんの表情、ここでしか見れないからね。お、主人公と、早尾が戦ってるわ。何？春研究所？岩田さん？お、なんですか？おう！お、妹さんもいる。お母さんもいるね。うん。おう。お？おう！やったじゃん。いや、いや、もういいじゃん。あー、かりん。女が最強。うわー。追いかけっこしてる。お、なになに？あ、ケント。ケーン。ケントやってる。よかったね。治ったんやね。妹さんの病気。お、お前も来たんか。お、かっこつけてる。お前は何しに来た。お前は何しに来たんや。ほうほう、こんなエンドだった。あ、覚えてない。やったー。ジエンドでごじゃる。次はアーケードモードに挑戦だとね。とりあえず無事終わりましたね。ボタン押してみようか。あ、おー、戻った。あー、終わりましたね、とうとう。これはどうしたらいいの？アーケードモード？いっぱいあるんだよね。記録を見る。あー、こういうのあったな。
初級、中級、上級、名人級、伝説級。伝説級は正直だるいんだよな。ステージクリアってなんだよ。あー、こういうやつか。俺、ぶっちゃけ、初級と伝説級以外やったことねえな。初級でボコボコにして、伝説級でボコボコにされるっていう。そういうのばっかだからな。フリーバトルなんだったっけ？あー、ステージで遊べるよと。俺、なんだかんだで、どこが一番好きかな？ここが一番好きかな？障害物が全く存在しないステージ。あれ？ここさ、これとこれとこれってさ、なんも、ストーリーでは描かれなかった、なかった勝負だよね。主要で戦うか外に逃げるか。ここはあんまりおすすめしないかな。本当にプロだな。これなんだかんだだよ。こことここ。あともう、ここな。水色系と。目に優しいから好きっていうのあるわ。まあ、こんな感じかな。もうこれも好きやね。あ、でも積み切れ車結構好きだったね。まあ、とりあえずここまでということで、いいでしょう。今回の実況はこれで終わりでございます。さてさて、まあ、アーケードモードは多分実況ではやらないかな。スーパーボンバーマンみたいに、フリーバトルとかで適当にやる分には多分やるかもしんないけど、いつか。まあ、やんないだろうな。うん、カスタムロボ。無事に終了することができました。エンディングまで見れました。ありがとうございます。今後ね、まあ、まだ V2 買ってないけど、あ、何？あー、あらすじ的な。こういうの見れんだ。でもこれネタバレだよな、完全に。まあ、ネタバレになっちゃうけど、まあ、いいでしょう。まあ、V2 ね、いつかやると思いますので、その時まで、お待ちください。それでは、続いての実況にね、で、お会いいたしましょう。それでは、お疲れ様でした。バイバーイ。見てくれてありがとうございました。グッドボタンかバッドボタンどちらか押してください。チャンネル登録よろしくね。通知ボタンもお願いします。